gars, c'est Kaneki. On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Naruto Storm 4. On se retrouve pour faire un peu de mode histoire. Parce que j'avais déjà fait une vidéo sur Naruto, mais elle a été supprimée. Du coup, c'est parti. This scroll without a name. Within it is recounted an as yet unfinished tale. If thy heart be drawn to its contents, take up the scroll and unfurl its aged parchment. I see thou art keen to know more. In that case, allow me to spin for thee a yarn. A tale spanning the history of the ninja. Aussi les gars, je vais pas parler quand il y aura les cinématiques pour vous laisser suivre. A never-ending chain of battles. Raging ceaselessly since creation itself, before even the days of the Atsutsuki. Even as ninja conquered lands and villages and settled into prosperity. Chillé, on se fait en même temps que en train de parler, en fait la cinématique aussi. Et ce qui est bien, c'est que les QTE dans Naruto sont toujours stylés. Pas comme dans les autres jeux. Toujours bien fait. Don't tell me that's all you've done. I'll crush you right here. You intend to use that blood gold thing against me? Perhaps this will tame you somewhat. What are you doing? You will.
Susanoo. Ah ouais. Hashirama, il est vraiment cheaté. Tailed beast in Susanoo. I would say we're both plenty warmed up, wouldn't you? Ah ouais, c'est en anglais. Faut que je change en japonais parce que c'est pas ouf en anglais. Rang S. La tête. C'est baratant. Pourquoi son Susanoo il est violet? Normalement son Susanoo plus Kyuubi il est bleu, non? Parce que là il est violet. Corps à corps. But this isn't over. Pas mes ronds là.
tricks where that came from. Leave me no choice. Sage Art, Wood Style, Shinsu Senshu, Veritable Thousand Arm Kanon. Non, je l'ai raté. Dommage. On le réessayera une prochaine fois. The battle will never end. But still the ninja keep up the fight. They fight for what they believe in, to follow their own true path. On va changer la langue. されども戦いの連鎖は終わることなく、なおも熾烈極まる忍界で、二つの影が道を歩む。果たして彼らが目にするもの、そして導き出される新たな道とは。辞書総結の章。 この世界は終わらせる。
そこに里の長穂陰になることを夢見る少年渦巻なる殿の姿があった。かつて里を襲った美獣九尾の妖狐をその身に宿すも、己にそなわる強き意志を持って成長の道をひた走る。しかし 任界は混迷を迎えていた。暁を名乗る組織が九尾を含む九体の美獣を回収せんがため任界に対し宣戦を布告。大戦の炎が放たれた。ひとたび放たれし炎はとどまることなく燃え盛る。 されど渦巻になるとはただまっすぐ新しき絆とともに叫だけを見据え叫びたける。叫びは広がり、まるで呼応するようにあまたの仲間たちは大地を蹴った。ナルト、 戦い続ける彼がために。この世界にもはや意味はない。ここで外道魔族だと。まさか奴で始める積もりか。ここからは狂乱の時間だ。天地避ける方向は終わりを告げる号砲となりて、 任界をかけた戦いはまさに最終局面を迎えんとしていた。ここより極限を超えた死闘が始まる。 世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだよ。 現実は終わり、あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき夢。俺には父ちゃんがいた、母ちゃんがいた、エロ仙人がいた。ガキは英雄に憧れるもんだ。だから俺は迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。 Eh oui, Gaïmaito. Obito, tu ne peux rien faire. Entre l'éclair. Entre le ninja copieur, Kakashi attaqué. Tu ne peux absolument rien faire. こいつの正体は。
進化。限界のようだな、カカシ。まだだ。微重のな。少し遅い。無駄なことを。バカな。もう逃げらんねえぞ。そうか。さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、奴の神で消したのか。 En fait, tout le monde apprend que c'était Obito Uchiwa et qu'il n'était pas mort.国はこの葉隠れの里。そこに実刑に一族を滅ぼされし少年内葉サスケの姿があった。ひとときこそ安寧を過ごすも、復讐の道を歩むため少年は闇へと流れ、ついには兄内葉イタチを制するに至る。 されど、かの言動はすべてが虚実。真なる敵は木の葉にあった。かぼそき憎しみの種火は、やがて第四次忍界大戦の大火へ。開かれた大戦の門。戦場へ向かうその最中、内葉サスケは予期せぬ姿を瞳に捉える。 それは現世によみがえりし兄の姿。時を経てわだかまりから解かれた二人はついに兄弟へと戻り、そしてなすべきことを成したイタチは光へ消えた。俺は一体。見つけた。水月。それに15か。探したよ、本当。で、今さらお前らが俺に何の用だ。わざわざ俺を探してまで。うん、それがその、すごい巻物をオロチマルのアジトで偶然見つけちゃってさ。見て。あ、すごいでしょ。これだ。全てを知る人間。とりあえず
会わなければならない奴ができた。誰？オロチマルだ。はぁ、あ、何言ってんの。オロチマルは君がぶっ倒したじゃん。あのしぶとい男のことだ。あれくらいで消え去るものか。十五、そこの女を連れてきてくれ。こいつはカブトがさらっていた木の葉のくの一だ。樹院にはオロチマルのチャクラが流し込まれている。それを逆に利用して奴を呼び出す。ちょっと待ってよ。オロチマルを復活させるなんて危険すぎるって。虫かよ。カイジャ封印。C'est parti, on doit se faire une Orochimaru, ce sera facile. Il est pas très fort. Le jeu plutôt. もういいのか。肩慣らしだしね。この程度でいいわ。それに戦ってみて分かった。以前とは少し違うよね。さて、オロチマル、あんたにやってもらいたいことがある。そんなこといちいち説明しなくてもいいわ。あの子の中でずっと見てたから。彼らに会ってどうするつもり。俺はあまりに何も知らない。奴らに全てを聞く。そんなこと知らなくてもいいじゃない。君はまだ子供なんだから。そうじゃない。今はもう子供じゃない。子供ではいられない。そもそもの始まりは何だったのか。俺はどうあるべきであり、どう行動すべきなのか。全てを知り、自分で考え答えを出し、己の意志と目でなすべきことを見据えたい。今のあなた、悪くないわ。いいわ、協力してあげる。ついてきなさい。場所はどこだ？あなたもよく知っている場所よ。さあ、行きましょう。
予感はしていた。だが信じたくはなかった。俺の予想は外れていてほしかった。なぜならお前はあの時英雄になったはずだろう。時は第三次忍海大戦。老若男女構わず忍びと呼ばれる者たちが戦場へと駆けてゆく時代。傷つけ傷つき奪い奪われ、どこまでも続く炎のごとき憎しみの連鎖。その中に巣立ち間もない三人の若者たちがいた。彼らもまた戦火をめぐり命を懸ける忍びであった。だからなんで簡単に遅刻するんだ。忍びの掟にもあるでしょ、時間は厳守すべしって。だいたい一人前の忍びなら決まりやルールをちゃんと守るのが当たり前でしょうよ。決まりだルールだ、お前はそればっかりだな。少しは慈悲の心ってもんがないのかよ。ルールや掟を破るやつは忍者としてクズ呼ばわりされる。それくらいお前も知ってんでしょ。まあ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 、二人ともやめなよ。同じチームなんだからさ。リンは甘いんだよ、オビトに。今日は俺にとっても大切な日なんだからさ。そうだよね。あ、なんだっけ。じゃ、その話をしながら目的地に進もうか。そんなわけで、今日からカカシは俺と同じ常任に就任したんだよね。そこで任務は効率を考えて俺とカカシ班で分かれてやることにするから。何せ木の葉も今や未曾有の戦力不足だからね。っていうかオビト、この前ちゃんと話したでしょ、カカシにプレゼントあげようって。とっくに私は医療パックをあげたし、先生だって。うん、この特注クナイをあげたよ。俺とお揃いのものだけど。それでオビトは？悪い、忘れてた。まあお前のプレゼントなんて期待してなかったけど、どうせろくなもんじゃないし、役に立たないもんもらっても荷物になる。ああもう喧嘩しない。さて今回の任務について説明をするよ。まず土の国が草隠れの里を侵略侵攻してきてることは知ってるね。はい、かなりの進撃速度で火の国への到達も時間の問題だって。だから迅速に彼らの動きを止める必要がある。そこで今回の任務は彼らの懐に潜入し、物資補給に使われているカンナビ橋という橋を破壊すること。敵の支援機能を分断するってことですね。先生は？俺は前線で直接敵を叩く。君たちの陽動にもなるからね。とりあえず今日はカカシが隊長ね。国境までは一緒に同行するけど、そこから分かれてミッションスタートだよ。はい。気づかれたか、大した奴らだ。気をつけなね、みんな。敵は20はいる。おそらく影分身の術だけどね。俺が突っ込みます、援護してください。焦っちゃダメだカカシ、やっぱり君がバックアップしなさい。先生、あなたが言ったんです。今日は俺が隊長だと。チームは隊長命令に従うのがルールでしょ先生。俺たちはカカシのフォローだよ。まさかヒーローセンター。
丈夫カカシ、援軍はないみたいだね。カカシの疲労も大きい。ひとまずここから交代して陣を取ろう。大丈夫です。何が大丈夫だ。お前が勝手に先生の言ってることも聞かず無茶するからだろ。臆病風に吹かれて何の役にも立たなかったお前なんかに言われたくないんだよ。別にそんなんじゃねえよ。今回はあれだ、ちょっと腹が痛かっただけだ。次はちゃんとやってやる。口を開けば言い訳ばかりだね、お前は。いい加減にしなさい、二人とも。君たちはこれから一丸となって任務を完遂しなくてはならない。でも今の君たちはバラバラのまま。カカシ、確かにルールや掟は大切だが、それだけが全てじゃないよ。教えたろ。状況に応じて臨機応変に対処しなきゃならない時もある。オビト、君は忍びとしての覚悟ができていない。心が弱いままだ。だから敵を前に恐怖心が先行してしまう。俺は君たちを信頼している。君たちだけで任務を成功させることができると。けど君たちが互いに協力できず、チームとして機能しなければ任務は失敗する。別れる前に言っておくよ。忍びにとって何より大切なのはチームワークだよ。いいね。胸中は渦巻いていた。正しきは何なのか、まだはっきりとは見えず、それでも出口の見えぬ戦乱を、前へ、前へ、少年たちは懸命に走っていた。Bon les gars, ce sera le dernier épisode. Sate, ここからは二手に分かれる。みんな、頑張るんだよ。さあ。ミナトと離れたカカシたちは一路、目的地カンナビ郷を目指した。時に対立し、それでも協調し、彼らは進み、果たして数日後、ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む三人、ただならぬ緊張感が張り詰める。そんな中、それは起こった。こいつは預からせてもらう。お前、リンに何をした？安心しろ。ただ眠っているだけだ。こいつはいろいろと使えそうなんでな。リンを返せ！カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ！カカシ？二人でこのまま任務を続行する。なんだと？お前何言ってんのか自分で分かってんのか？ああ。リンはどうすんだよ？リンは後回しだ。敵はこっちの作戦を知りたがってる。すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。忍びなら、任務遂行が絶対。それが掟だ。掟だ？今はそんなことより大切なことがあんだろう！リンはなんだ、同じ班の仲間だろう。俺やお前をずっと医療忍術で助けてくれた。ずっと俺たちを支えてくれた。大切な仲間だろうが。それがリンの任務でもあった。もういい。お前と俺とは元から水と油だ。
これ以上話しても時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。掟を破った奴がどうなるか。確かに忍びの世界でルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされるけどな、仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。俺はリンを助けに行く。この女なら現実の中だ。術を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。だがそんなことお前にはできはしない。俺が必ず。お前一人で来るのは大したことだ。私の許可があったとしてもどうにもならないものがある。今のお前がまさにそうだ。お前の命はここで終わる。残念だが。やだ、腕が震えやがる。くそ、恐怖は自分の弱さだ。乗り越えろ、オビト。Belle phrase dit de Bito. もう少しで女を助けられるとでも思っているんじゃないか。図星か。やはり考えも行動もガキだな、お前は。本気を出しているとでも。意外と粘り。どうやらお前を過小評価していたようだな。遊びはその辺でやめとけよ。ああ。忍法、迷彩隠れの術。ここに。まあお前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。念のためだ、アイザック。俺もやる。ここからは俺がメインで行く。バックアップ頼むよ、オビト。行くぞ。あんたの叫びは人間の差ってことだよ。
つけてやるぜ。このガキやっぱ手ごわいな。大丈夫だ、この程度。オビト、じゃあな。まだ死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。かえってこの状況は使える。俺が二人をやる。俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだけど、あの言葉だけは口先だけにしたくないんだ。死ね。L'éveil du Sharingan. La Balsamine. Boum, on lui a enlevé la moitié de sa vie. En une attaque. Boom.
来たぞ、リン。もう大丈夫だ。人質を救って油断したか。気緩めんのが少し早いんじゃねえの、この葉のガキども。ドトン岩宿崩し。やばい、みんな出口へ走れ。大丈夫か、リン、カカシ、オビト！クソ！やめろ、いいんだ、カカシ。俺はもうダメみたいだ。オビト！いや、そんな、どうして？俺が初めからお前の言う通りに一緒にリンを助けに来てたらこんなことにはならなかったんだ。何が隊長だ、何が常人だ。そういや忘れてたぜ、俺お前に常人祝いのプレゼントやってなかったな、カカシ。何がいいかずっと考えてたんだ。でよ、今思いついた。何？安心しろ、役に立たない余計なもんじゃない。この俺のシャリンガンをやるからよ。里の奴らがなんて言おうと、お前は立派な常人だ。それが俺の気持ちだ。受け取ってくれ。俺はもう死ぬけど、お前の目になってこれから先を見てやるからよ。リンを連れて早く離れろ。まだ敵の援軍が来る。オビト、でも。いいから行け。リン、ドトン烈度転生。早く捕まれ。オビト！カカシのやつとせっかく仲良くなれたのにな。リンには結局告白できなかったな。みんなともっと一緒にいたかったな。オビト。
死んだのか。ここは気がついたみたいだね。先生、どうして。この区内の術式は俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。じゃあ敵は。俺が全員倒したよ。リンはどこなんです。間に合わなくてすまなかった、カカシ。話は全部リンから聞いたよ。第三次忍界、その長きにわたる戦いは名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。そして同時に名だたる英雄たち、語り継がれる伝説を残したカンナビ教の戦い。その日、木ノ葉隠れに二人のシャリンガンを持って、tout pour cette vidéo. Nous on se retrouve demain pour un nouvel épisode. Ciao ciao.